よろしくどうぞ。ボリディオン世界長化チャンネルです。昨日21日国会が閉会しました。で、前回の動画でお伝えした通り、衆議院解散については来年になるかもしれないという見立て出てきてはいますが、今のところは今年秋が有力視されてはいます。もちろんどうなるか分かりません。で、政界の関心なんですが、夏の内閣改造、自民党の役員人事ですね。このあたりがどうなるかになりつつあります。その際、自民党茂木幹事長や河野デジタル大臣ですね。このあたりがどうなるのか。で、茂木幹事長は自民党の森山選対委員長と険悪だという話ありますが、このあたりも含め、岸田総理の人事が注目されています。あと注目されているのは維新の動きですね。維新が衆議院小選挙区候補の擁立急ピッチで進めているんですが、官房長官だった河村建夫さんの長男河村健一さんですね。自民党公認でこれまで国政何度か出ましたが、次の衆院選挙では維新の公認で東京の小選挙区から立候補するという話も出てきています。維新が体制を整えてきているということですね。今挙げた話題などはいずれ取り上げたいと思うんですが、今回は今後の政局面考える上で別角度で私が注目しているポイントを取り上げてみたいと思います。それは前の兵庫県明石市市長の泉房穂さんの動向です。泉さん本も出版されていますが、とにかく現在関西ではテレビが放っておかない感じですね。有名市長だったわけですが、さらに露出が増えています。で、この感じ、橋本徹さんと似ているなとも感じます。泉さん、弁護士でもあり弁が立つ、そういった意味でも似ていますし、ちなみに泉さんの司法修習の同期が橋本徹さんです。あと泉さんですね、衆議院議員も以前務めた経験もあります。で、この泉房穂さん、関西政局の台風の目になる可能性があると言われます。泉房穂さん、いろいろ露出されているわけですが、この露出の先にあるのは一体何なのか、どうなっていくのか、いろいろ界隈でも囁かれています。で、泉房穂さんですが、4月の統一地方選では政治団体明石市民の会を率いました。統一地方選では明石の市長選、明石の市議選、そして兵庫の県議選、明石市民の会から立候補した候補は全員当選しています。市議選では明石市民の会5名擁立しましたが全員当選です。で、この政治団体自体は選挙戦向けに立ち上げたものだということで、すでに解散しています。で、泉房穂さんといえば知名度高いわけですが、その理由は大きく2つあります。一つは市長として明石市を子育て施策で有名にしたということです。子育てにリソースを振った。で、全国的に知られるようになった。で、泉さん、政治的立場としてはいわゆるリベラル派なんですが、子育て施策に力を入れ、人口増、税収増を実現した。ですが、これには結局、高校生までの医療費、また中学校給食など、泉さんは市長として無償化をしすぎたという見方もあります。で、もう一つは暴言です。政治家の引退ですね。泉さんの政治家の引退もそれが原因でした。市長自体、自身への問責決議案に賛成する会派の市議に対して、選挙で落としたるなどと恫喝したこと、これが大問題となり、任期限りで政治家引退すると表明した。で、泉さん、2011年に市長に初当選して4回当選したわけですが、暴言というのはこれに限りません。以前も暴言をきっかけに市長を辞職したことがある。で、2019年、用地の買収をめぐって市の職員に、建物に火つけてこいと、発言したことが明るみに出て、辞職しています。その後、出直し市長選で当選です。この暴言で知られる泉房穂さんですが、泉さんを知る方によれば、こうした暴言は考えてのものでは決してなく、本当にとっさに出てしまっている言葉のようです。とはいえ、泉人気を見ても分かるように、この暴言については、明石市民としては大して問題視はしていないようです。以前の動画でも扱いましたが、そもそも明石市は兵庫の海沿いの市で、土地として言葉というか気象ですね、これが荒っぽい土地があるということはあります。で、この泉房穂さんの動向ですね、政治団体を解散したとはいえ、この泉さんの影響力、そして動きを最も警戒しているのが、おそらくは安倍総理の後継候補の一人と目される安倍派の西村康稔議員だと思います。現経産大臣です。西村議員は兵庫9区ですね。衆議院兵庫9区、兵庫の明石や淡路が選挙区です。で、4月に行われた明石市の市長選では、自民系の候補はこの西村康稔議員が擁立しました。で、市長選の応援には、明石以外の兵庫県下の地方議員も西村さんが直接声掛けをし、動員したけれども、当時の泉市長が後継指名した明石市民の会の候補に大敗しました。で、西村康稔議員は、以前から岸田総理の次か、その次か、総理の座を伺っていると言われてきました。安倍派のリーダー候補ですよね。安倍派のリーダー候補何名かいますが、有力なのは萩生田政調会長か、この西村康稔現経産大臣かと見られてはいる。ですが、西村議員、足元の明石市でその政治力をそがれかねない状況となっているということです。
で、この西村さんについては、以前から私の動画でも紹介してきましたが、一昨年の兵庫県知事選をめぐっては、維新との相乗りですね、自民党と維新相乗りしましたが、この維新との相乗りを自民内で主導するなど、維新との関係も太いと言われています。前回の衆議院選挙、兵庫県の小選挙区でも維新は公明現職のいる選挙区を除いて、自民候補のいるところには候補者を擁立しました。ですが、自民候補の中で唯一、西村さんの兵庫9区には維新は候補者を立てなかった。で、次の衆院選ですね。維新は全ての小選挙区で擁立目指す方針ですが、この兵庫9区、維新はどうするかも注目です。なお、4月の統一地方選で、阪神間で維新躍進したわけですが、この兵庫県議選では、明石市の選挙区では維新候補は3位当選でした。当選でしたが3位だった。この明石選挙区で、ダブルスコアでトップ当選したのが、泉房穂さん率いていた明石市民の会の候補です。で、地元関係者によれば、泉さんの政治団体の候補は、維新から1万票は剥がしたのではないかとの見方もありました。泉さん、維新の勢いを明石では完全に上回ったということです。自民の西村さんにしてみれば、お膝元の明石で全国的に知られる泉房穂さんが政治団体を作り、で県議選ではそこからトップ当選。こうしたことは相当面白くないはずです。この泉房穂さんが今後どう動くのか、それによって西村さんとしては政治力をそがれることにもなりかねないということです。ちなみにこの2人ですね、西村康稔さんと泉房穂さん、泉さんが市長になったばかりの頃は仲も悪いわけではなかったようです。ですが近年は地元の式典などでも一触即発のような場面もたびたびあったようです。で、泉さんは市長引退後、橋本徹さんのように関西のメディアに出まくって、より知名度と影響力を強めています。もともと喋りもうまい。で、市長としての実績もあるので、政治家を辞めれば人物としては親しみやすく、関西ではイメージも悪くありません。そもそも以前から関西政界では、泉さんがいずれメディア露出で準備して待望論を醸成して、その上で次の兵庫知事選か、衆議院選挙あたりに立候補もあるのではという見方ですね。囁かれてはきました。で、市長引退後は早速露出も増えている。また泉さん、統一地方選後の近隣の市の市長選や市議選の応援演説にも積極的です。で、泉房穂さんをめぐっては衆議院選挙での動きもあるかもしれませんが、今関西政界で囁かれているのは、その後の動きですね。再来年の2025年には参議院選挙あるわけですが、兵庫ではこの参院選挙、知事選とおそらく同日選となる。で、この知事選に泉さんが打って出るのではないかと見られています。現職の知事は先ほど言った維新、自民、相乗り推薦の斉藤知事なんですが、この知事選に泉さんが出るのではないかということです。またその場合、知事選と同日選になるであろう参議院選挙に何らか候補を泉さんが擁立するかもしれない。そんな噂があります。ちなみにこの斉藤知事擁立ですね、これを強く後押ししたのも西村経産大臣ということで、何か因縁めいているような感じもします。いわば泉房穂脅威論ですね。これが関西政界にはあるわけですが、いずれにせよ総理の座を伺う西村康稔議員には煩わしい動きとなるはずです。この泉さんの動きですね、これは中央のリーダー選びにも大きな影響を与える動きなので注視していきたいと思います。誰が勝とうと政治の状況大きく変わらないと思いつつも、政策よりも政局優先の今の政治ですね、これを1ミリでも変える状況につながればと思い、また何か分かればお伝えしたいと思います。本日は以上です。ご視聴誠にありがとうございました。ポリディウム世界情化チャンネルでした。